何を何それあ、アメマスちっちゃい小ぶりなアメマス食おうとして引っかかったのかなんかなんかすごいとこにかかってるな。どんなところに行ったの俺アメマスちゃん、ちょっと勘弁してよ。どこに刺さってるの？すごいでしょあなた。すごいかわいそうな刺さり方してるよちょっと君、ちょっとこれさ、これはひどいんじゃないかな。泳いでるところにグサッと刺さったのかな。いいのかなあ。これだ。多分これ取れてもこの子いけるかな。よし、頑張れ頑張れ、いけんだ、帰るんだ。帰れ、海に帰れ。おい、頑張れよ。よし、ちょっとかわいそうなんでリリース。帰れ。よし、頑張れ。いや多分頑張ってくれたはず。あ、浮いてこないから大丈夫。なんかなんだろう。いや、後ろ下がれ。後ろまっすぐ下がれ。もっと下がれ。やったやった初僕ね、ストップだ。めっちゃ嬉しい。足や頭叩いて。こっちにいいよ。よいしょ。おお、よし、おめでとう。初桜。